はい。お邪魔します。あ、はい。あ、どうも。どうも、こんにちは。はじめまして。はじめまして。岡田です。あ、岡田です。すいません。いや、お願いします。いや、パリ五輪、お疲れ様でした。あ、どうしたどうした。早速ミスかなって。あ、大丈夫ですか。あ、ありがとうございます。ご丁寧に。ちょっと今日、はい、めちゃくちゃ見てて強かったんで、はい、東京五輪もそうでしたけど、はい、パリでも、パリでも、7位です。長いですよね、はい、パリで。7位。7位って珍しくないあんま7位で7位ってあんま7位で1位っぽいじゃないですか、7位って確かにちょっと1回1位なんかなって思いました。ちょっと7位ってちょっとダサいんで。確かに7位ですね。聞く人によっては1位っぽい。確かに。でも7位ってことですね。いや、7位です。7位です。一応症状もあるんです。7位。あ、7位の、はい、7位のちゃんとした症状ある。セブンプレイスって書いてます。なんかかっこいいっすね。なんかかっこいいっすね、セブンプレイスって言うか柔道のセブンプレイスの、はい、セブンプレイスです、はい、あ、いやだからちょっと、わさかっこいいなと思って。わさ、柔道のはい。あ、でも川端先輩と、その寝技はやられてましたよね。あ、そうです、寝技はちょっと教えていただいてて、はい、立ち技はは、ちょっとわかんなくて。あー、なるほど。立ち技ちょっと教えていただくことって可能ですか。あ、全然、もう床も畳ですし。あ、そうです、ね、はい、うってつけというか。はい、ありがとうございます。ちょっとじゃあ早速いいですか。ああ、すいません。大外刈りは、はい、まあ、ここに相手がいるとして、はい、こう持ってですね、はい、引き手を引いて、こっち引き手なんですけど、はい、こっちがついて、ついてを立てて、はい、相手に胸をつけて、刈り倒す。一歩目で相手の横に足をつく。はいはい。まあ、お互い左組なんで右足ですね、はい、右足を相手の真横につく、はい、こういうことですか、はい、なので、はい、真横につく、はい、で2歩目でもう1個の足を相手の胸をつけて振り上げる、はい、で3で、はい、刈り倒す、はい、ああ、ええー、でこの引き手と釣り手で相手の重心をしっかりと横に動かして、はい、バランスを崩して最後刈り倒すっていうのが重要になるんで、はい、ちょっとやりますか。じゃあ、はい、やりますか。はい、やります。じゃあ、はいはい、はい、はい、こういう感じ。まず、もう右ですね、まずね。あ、こっちです。あ、こっち、はい、はい、こっちですね。で、こっちで、はい。一歩目の足を、はい、僕の左足を、はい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 、ちょっと、奥に突き進みます。もうちょっとです。はい、はい、あ、もうちょっと。奥、はい、奥に突き進みます。こんな感じですか。あ、その横、はい、僕の足の真横ぐらいですね。はい、あ、こう。で、それ奥ですね、突き進みます。はい、ナイス。それない。僕の足の横についてもらって、はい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 、靴下大丈夫ですか。ダメですね。あの柔道舐めてるのかってなるので脱いでもらって、はい、それはもう先に脱いとけって話なんで。すいません、うん、はいはい、早く脱いでください。あ、わかりました。すいません邪魔なんで、危ないって。そうです、滑るから。あ、そうです。全部分かるでしょ。はい、消費者でも分かるでしょ。はい、そうです。はい、もう一回足つくとこからやりましょう。はい、まずは相手の嘘だから大きすぎ、奥すぎの足立ってもいいですか。はいはい、相手の真横にですけど、これが奥行っちゃうと、はいはい、あの自分が逆にやられちゃうんで、あ、はい、ちゃんと真横につかないと足を上げて相手投げれないですよ。はい。なんでちゃんともう一回、あの、全然進めないんで、はい、あの初歩の話なんで、初心者どうこうとかじゃない。はい。ちゃんとそうですか。やるなら真面目にやんないと。邪魔だなこれ。はい。すいません。クソ邪魔じゃないかこれ。あ、すいません。試合会場あるかもな。すいません。柔道神経やりたいんで。そうですね。柔道、はい。まあ、とりあえず邪魔なやつ取れたんで。はい。先生も本当に取れてないんで。はい。あの、先生。はい。まず僕が言ってた、はい、奥につきすぎると、返せやすくなっちゃうんですね。はい。しっかり真横につく。真横に。ちょっと手前でもいいです。はい。真横について、はい、足を振り上げる。はい。うん、そうそう。しっかり伸ばすときに、つま先を。あ、つま先を伸ばす。はい。で、体が反っちゃダメなんですよ。はい。わかるでしょ。バランス崩れちゃうから、自分の。しっかり体幹維持しないと。はい、真剣にやるでしょ。あ、もちろんです。はい、うん、
はい、こうやってやるとなんか投げられてるじゃん、はい、しっかりこう体まっすぐ維持して、はい、はい、うん、歩いてるだけじゃんそれ。ピボットじゃんとか、はい、あ、ピボットですか、はい、バスケのね、はいはい、それと一緒になっちゃうから、あ、はい、ピボットじゃないんだからロースト割りしっかりとピボットやれよ、しっかりと、はい、すいません、ちょっとなんか怖いです。なんか怖いですね。怖い、はい、え、あ、ふざけてやってる。いや、ふざけてじゃないですけど、その真剣にやってますけど、うん、なんか怖いです、ね、なんか教え方がなんかもうちょいなんかそのなんか言い方で怖いな。あ、甘い方がいいの。まあ甘い方がいいというか、まあできた方がいいんで。できた方がいいでしょ。はい、そしたら厳しくいかないと。ですぐ甘えるタイプでしょ。いや、そんなことない。もうやれよ、とりあえず。はい、じゃあこれでやれ、やれって。はい、こういうんです。引き手の位置も悪いから、文字手前向かないダメだろ、普通に考えて。普通に考えて、普通に考え、知らない、うん、普通に知らない、知らない、知らないからそれ、知らないこと知らないから、こっちは。はい、1本目置いて、2本目上げる、はい、2本目上げる、で、3本目狩る。聞くか、そんなの。聞くか、そんなん。いや、それは分かりますけどさ。何やそれ。いや、オリンピック選手やると絶対聞かないかもしれないですけど。いやいやいや、もっと込めなきゃ、気持ち。聞いたとき1本目は引く。引く。で、横に引くで、抜いてそう、抜いてつける。で、光る。なんか、うんうん、全部が弱い。はい、全部がちょっと弱い。全部、うん、多分向いてない、多分十分。向いてない、向いてない、ほんまですか。俺の教え方はめちゃくちゃいいから、ほんまですか。多分向いてない、分かりやすかったですけど、やんない方がいいかも。え、そんなにですか。そんなに、うん、ちょっと向いてないかも。もう一回ちょっとやってみて、はい、ダメダメでしょ、ドタドタしいじゃん。まあ、なんか別のことで上目指した方がいいかな。ほんまですか。柔道とかじゃなく、うん、はい、別のことでなんか向いてることあるんじゃない。とりあえず柔道は向いてない。あ、ほんまですか。やめよう、うん、はい、すいません。じゃあ、ちょっと やめてください。なんか朝はちょっと、うん、だから柔道自体がですか。で、柔道ってもの自体がない。あ、ほんまですか、うん、向いてるか向いてないかは分かるから、すぐ。あ、ほんまですか。向いてない。すいません。うん、じゃあ、いや、別のこと。別のことは頑張ってほしい。わかりました。今日の帰りますとしたら。柔道向いてないんで。はい。ちょっとやめときます。すいません。うん、また。またまた、じゃあ、すいません。柔道以外に。なんか言いたことある。え、はい。怖っ。ナイスです。聞いたことある。怖いです、怖いです。え、大丈夫です。お風呂とか大丈夫ですか。お風呂大丈夫ですか。すごい汗。大丈夫なわけないでしょ。見たことない。どうしても。大丈夫な、その両者見えたの。